ロシターと中山、岡本がエルボーの位置。さあサイズワンハンドダンク豪快、川島にバランスに川島です。さあダブルチーム少しズレが出たところ、リング下に送ったロシター、いやー素晴らしいパス取りましたね。完全にズレを、はい、最後の攻撃になるか。第1クォーターは25秒と残り時間。大浦へ手前コーナー、大浦がスリーポイントを選択した、コーベクター。大浦、先ほど解説にもありましたね、隙を突くスリーポイントでした。そうですね、ディフェンスパスは平井がディフェンス上回った秋田、はい、今キット選手ブロックショットしました、ね、はい、いいブロックショット。さあどうか、この2本連続が来ました、キット2本目。そうですね、今この場面です、走ってきて、その前ここですよね、一歩ステップをスリーポイントラインの中に踏んで踏んでましたね。岡本がいます。すでに今日は4分の2本のスリーポイント。岡本サイズ対ザック、笛が鳴った、エンドワン。サイズ、ザックのパーソナルファール1つ目。この進行方向紙一重の場面で、サイズは今ここで8ポイントとなっています。長谷川切り込むか、いやアシストに変えた、ワンハンドダンク、バック11ポイント。長谷川と岡本、そして安岡にコブス、コブスそのまま行く、安岡どうか、切り裂くか、安岡行った、2ポイント。ちょっと距離を気にしてダブルチームにいた小栗、すかさず戻して岡本が来た、岡本3本目、はい、岡本選手今日スリーポイントシュート。笹倉サイズ、さあ速いパスをつなげたカーク、さらに右下吉井が走り込んできました。この時間少し第4クォーター、アルバルクボールから笹倉、サイズが離れてカークのピックアンドロール、笹倉連続で2ポイント。第3クォーターの終わりから立て続けにこの2ポイントを沈めてきています。対アルバルクサイズ2人がかり、大浦も行った、ここはファールはない、吉井へ飛ばした、吉井のスリーが来た。いや吉井選手非常、さあそのバランスキーに素早いパス、岡本からバランスキー右指、人差し指を指している、トップの位置岡本、これが来た、岡本4本目。サイズが上がってくる、笹倉は離れる、吉井が行く、リングアタック、これが決まった。バランスキー、笹倉ピックアンドロール使わず、笹倉2ポイントが決まりました。連続得点アルバルク70点、詰められたという点では非常に良かったと思いますね。伊藤から少しちょっと威力を失ったこのパスだったんですが、川島がお見事、75対77、ビハインドバックの攻撃、最後は放つスリーポイント、これがリバウンドは最後は伊藤から。